あれ？なや、真島君。どないしたんや。俺は店ん中で客殴られへん。なあ、それ。この店の支配人としての流儀や。なんやなんや。あんたほんまにわし好みの男やな。せやけどどないしょ。真島君の流儀も大事や。けどわしもはよ、あんたとやり合わな。もう収まりつかんで。せや。そしたらこないしょ。ちょ待って。あ、もしもし、警察でっか。わし、キャバレーグランドの支配人ですわ。何？今、頭おかしなったヤクザが店でドス抜いてますね。全然客やないです。強盗ですわ。早う助けに来てください。何考えとるんや、お前。これでわしは客やないちごちゃ。札も認める立派な強盗やで。支配人言うたことで強盗まで殴らんちゅう流儀はないやろ。大事な店を守るため、はよ遠慮せんとかかってきてや。真島君、わしゃもう仕事抜きや。楽しませてもらうで。そこまで言うんやったら突き落たる。俺も仕事抜きや。ほな行くで、真島君。がっかりさせんなよ。わし、こんな初めてや。しぶとい男やな。警察や、そこを動くな。なんや、もう時間切れかいな。札の旦那方、わしがこの店を押し込んだ強盗ですわ。エロ、お騒がせしましたな。はあ、なんやそれ。待てや西谷、
お前らが女狙う理由は何や。どっからの命令や。それは次会うた時のお楽しみや。お前はもうわしの獲物やで、真島か。ったく、なんなんやお前。とにかくこっち来い。あの支配人、何があったんですか。貸し切りのお客様は。貸し切りはしまいや。え、あんなにお金いただいてるのに、もう。ええから、お前は札の応対しとけ。他の門には開店準備させろ。今から通常営業へ。分かりました。準備でき次第店を開けます。支配人はそれまでどうされてます。せやな、店開くまで事務所におるわ。何かあったら呼びや。はい。